皆様こんばんは。リトルホワイトの茶笑いスタートしました。どうもこんばんは、リトルホワイトのリュウトです。そしてどうもこんばんは、リトルホワイトのゆうきです。はい、4月の4日、はい、夜10時、毎月第1、第3、第5月曜日、はい、夜10時より生放送でお送りしておりますリトルホワイトの茶笑いでございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。あの森さん、はい、あなた今日あなたの声ちょっといつもと違くないですか？と言いますと？何かこう風邪を患ってるから。あ、そうですね、ちょっと新年度早々、はい、ちょっとだけ体調を崩していまして。ああ、なるほど。あのね、話をしだすと喉がイガイガする。ああ、喉から来るタイプですか？で、下を向くと鼻水が垂れる。下を向くと、はい、下を向くとその白目向くってことですか？じゃ、下を向くと重力に任せると、はい、鼻水が垂れるっていう。あなた、あのアレルギー性鼻炎持ってますか？いや、持ってないです。季節の変わり目にですね、はい、僕は必ず鼻水を垂らすんですけど、はい、この鼻水を垂らすとですね、集中力というものを全部あの、なくなっていきます。ああ、そがれるわけですね。はい、わかりますか、はい、この鼻水に集中して、この自分では無意識に鼻をすするわけですよ、うんうん、この音をですね、僕はその周りの人に結構そのやめてくれというような顔をよくされるんですけど。しまったと思いましたね。相変わらずの面白い砂川さん絶好調でございますが、しまった。こんな、リトルホワイトの茶笑い、はい、毎月第1、第3、第5月曜日より放送しております。はい、本日はですね、はいはい、なんと前回に引き続き、はい、またまた、うん、ゲストがやってきてくれます。嬉しいですね。はいはいはい、はい、2連チャンでゲストが来てくれるっていうのは。森さん、はい、なかなかないですよね。ないですよ。あなたいつにないこのハイペースでゲスト呼んでるんですけど。そうですね、いや、あの会いたいと思ってた人に会えて、はい、お声かけできて、はい、こう今日に至るっていう、そういう感じです。あ、なるほど、はい、先々週は初のゲストを呼んで。そうですね、なんと僕らの番組2週連続ですか、はい、ゲストが来ると嬉しい限りです。次も続くんですかね、この流れは。いいですね。次俺が誰か呼ぼうやつさ、それか紹介してもらうとかね、あの 笑っていいと思うみたいに。あ、それやってみますか。お友達のお友達みたいなね。はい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 。で、あのパネル出してからなんか次はこの人ですみたいな感じで、はい、やってもいいんじゃないでしょうか。はい、本日ゲストに来ていただきますのは、はい、世界一周を経験したという世界一周ですか？すごいですね。なかなか、すごいですね。なかなかというか、めったにいないですよね、周りにね。いないですね。そんな、はい、下田亜希さんという方をゲストにお迎えするんですが、本日のメッセージテーマがですね、はい、何でございますか？皆様がこれまで行った場所の中で一番良かったところ、これを教えてほしいなと思っております。はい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 、これは沖縄県内でもいいですし、はい、県外、もしくは海外、どこでもいいんですけれども、うんうんうん、皆さんが行ったところで、この場所が一番良かったなっていうのをね、はい、まあ、エピソードをつけていただけると嬉しいなと思っております。案外ですね、はい、模様替えした自分の部屋っていうのもありますよね。おお、なるほどね。わかります？はいはいはい。なんか窓がこうタンスで塞がってて、それを移動したことによって、あ、こんないい景色が見えたんだとか、そういうのもないですか？ないですか、うん、ね、でもいいですね。それはその回答もいいと思いますね。いいんじゃないですか、まあ、はい、とりあえず何でもありということでございますね、はい、メール採用された方の中から、はい、皆様もう忘れているかもしれませんが、何ですか、砂川祐樹さん、うん、お手製の、はい、本ラジオ番組オリジナルステッカー、はい、差し上げますので、メッセージくれる方はですね、住所も一緒に送っていただけると、ステッカープレゼントできますので、よろしくお願いします。森さん、はい、何枚余ってると思いますか？何枚ですか？89枚っす100枚作ってますからね。そうですね、まだ11枚しか、はい、いや、もう11枚もっていう方がいいかもね。確かに、うん、僕らのラジオにそのメッセージをいただけるようになってからは、ね、ちょっとね、すごいペースだなと思いますけど。そうですね、はい、89枚ぜひもらっちゃってください、はい、お願いします、はい、皆様が行った場所で一番良かったところ、思い出に残っている場所を教えてください、はい、お願いします。メールアドレスは 797@fmgino1.com、はい、797@fmgino1.com です。また FM ギノワンのホームページに入っていただきますと、僕たち2人がですね、喋っている様子が映像としてね、見れますので、はいはいはい、ぜひそちらの方もご覧いただきたいなと
よろしくお願いします。思っております。一服堂さんからも早速、こんばんはと来てますね。ああ、こんばんは。新婚旅行で行ったオーストラリア、よかったと。ああ、いいですね。海外とかいいですね。いきなり海外行きましたね。ああ、いきなり海外行ったとさ、自分の模様替えした部屋の話とか、まあ、スケールが違いますけど、南十字星とかエアーズロックとかもう二度と行けないなと、コメント来てますね。なるほど。新婚旅行で海外行くっていうのもいいですね。うん、いいですね。あ、まあ、理想の海外旅行だとか、そういうのもちょっと話聞けたりですね。僕の上司はね、結婚式あげたじゃないですか、あげて、その結婚式でを全部カードで払ったんですよ。カードで払って、それがまあ JAL カードだったんですけども、はいはいはい、JAL カードで払って、はい、そのマイル、たまったマイルで、あ、ハワイに、ハワイに行ってきたそうです。マイルっていうのがたまるんですよね。そうそうそう。これ結婚式って大体百何十万やるじゃないですか。うんうんうん。でそれでハワイ行けるぐらいのマイルたまるんですか。だいたいみんな現金で払いがちだけど、うん、その人はやっぱ賢くてカードで支払いをして、結局ほら、まあ、結局って言ったらあれだけど結納金っていうかね、もらうじゃないですか、みんなからいただくじゃないですか、はいはいはい、そうなるから、はい、カードで払ってマイルでハワイに行ってきたって、すげー、いいですね、そういうの、ね、ワイハー、ワイハー、あなたどっちで呼びます、ハワイとワイハー。僕はハワイで。あ、そうですか。あ、まあ、行ったことない人がワイハーって言うんでしょうね、きっと。はい、すいませんでした。ということで今日はゲストが来てくれますので、はいはい、前回同様最初にですね、生歌のコーナーやっちゃいたいと思います、うん、はい、本日も前回同様ワンオケロック、ワンオクロックの、Wherever You Are という曲を、やりたいと思います。準備の方大丈夫ですか。はい、大丈夫です、大丈夫ですよ。じゃあ森さんが今ギターの準備をいたしますので、私がちょっと、あ、一服堂さんは、宮城県の震災後も指令に案内してもらったけど別の意味で衝撃的だった。なるほど。なんか一服堂さんは結構いろんなところに行かれてるんですね。オーストラリアって僕はパスポートを5年前に取ったんですけど5年間1回も使ってないんですよね。あと何ヶ月後かに切れるんですけど、まあそんな話は、後から。ああ、そうですか。福藤さん行ったのはオーストラリアぐらいなんですかね。このゲストの下田明さんは結構いろんなところに行ってるかもしれないんで、いろんな話聞けるかと思います。さあ、それでは森さん。はい。はい、じゃあ大丈夫ですよ。はい、それでは聞いてください。リトルホワイトで、ワンオクロックのカバー、Wherever You Are です。これイヤホンつけてた方がいいですかね。Telling you, oh yeah, I softly whisper tonight, tonight, you are my angel. I see you, oh yeah.Tonight, tonight, I just say, wherever you are, I always make you smile. Wherever you are, I'm always by your side. Wherever you say.君を思う気持ち I promise you forever right now、oh. I don't need a reason I just don't want you babyAlright, alright. Day after day. この先長いことずっと Yeah. どうかこんな僕とずっと死ぬまで Stay with me.Oh, we can go、oh.
always make you smile. I love you all, I'm always by your side. Whatever you say, 君を思う気持ち I promise you forever right now. Whatever you are, I never make you cry. Whatever you are, I never say goodbye. Whatever you say, 君を思う気持ちI promise you forever right now. 僕らが出会った日は二人にとって一番目の記念すべき日だね。そして今日という日は二人にとって二番目の記念すべき
さあ始まっておりますリトルホワイトの茶笑いでございますが、ここからはゲストの方をお迎えしたいと思います。はい、ゲストの下田亜希さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。下田亜希様、はい、いらっしゃいませ。リトルホワイトでございます。実はですね、僕がどうしても会いたかったというか、お話をしてみたかったんですね。なるほど。そうそう、それで実は先週ですか、はい、たまたま行きました。たまたまセミナーに、うん、僕の前の前に下田亜希さんらしき人が座っていまして、はいはい、後ろ姿であなた認識したんですか。そう、実は本当に実は、はい、Facebook で、うん、なんかほら友達がいいねしたら、友達じゃなくても友達じゃない人のが上がってくるの分かります？あ、そういうのがあるんですか。そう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 。あ、そのなんか全体公開ってやつですか。ですかね。そのいいねで、はいはいはい、あのまあ亜希さんがいろいろイベントをやってますとか、うん、なんかそういったものを見ていて、はい、でなんかこう見ていくと世界一周を経験しましたとか、はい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 、で今助産師ですっていうような、はいはいはい、ことがあったので、あ、なんかこの人面白そうだなって思って、純粋に、なるほど、あなたの嗅覚が反応したわけですね。そうですそうです。で、で僕の中でやっぱ会ったことない人にこう Facebook でリクエストってなかなかできなくて、はいはいはい、だから会った時に絶対声をかけようと思っていたら、その矢先にっていう感じで会って、で声をかけさせていただいて、はい、でラジオ出てくれませんかって言ったら、今日、あ、ぜひぜひということで快く快諾してくれて、どうもよろしくお願いします。お願いします。よろしくお願いします。やっぱあれですよね、知らない男に急に声かけられるとやっぱりタジタジするもんでございますよね。そうですね。でもセミナー終わって、はい、やっぱお声かけていただいた時は、はい、でも嬉しかったです、素直に。はい、正直なところですよ。森の顔を最初見てどう思いましたか。印象です、印象。もう好感度とか全然気にしないでいいですよ。何のお仕事をされてるか、まあ、はっきりわからないんですけど、うん、まあ、多分屋内で仕事をされてる方かな、うん、みたいな印象。色が白いですからね。あ、そう、それが欲しかったんです。どうもすいません、失礼いたしました。ありがとうございます。はい、森さん進行よろしくお願いします。はい、はいはい、で下田さんはですね、はいはい、これ亜希さんって僕が呼んで大丈夫ですか。はい、もちろんです。じゃあ僕とゆうき、はい、僕ゆうきって呼んで大丈夫ですか。あ、はい。大丈夫ですよ。亜希さんというふうに呼ばせていただきますが、はい、世界一周をね、はい、したということで、そのなんだろう、本当にまあいろいろ聞かれたと思いますが、ざっくりなんで世界一周をしようと思ったのかなっていうところ、はい、急に来たね、おい。いや、まだそこから入らないと。急に来ますか。そうですね。プロフィールはいいんですか。プロフィールもういい。じゃあその前にじゃあ行きましょう。はい、なぜ出たんですか。もともと私結構小さい時から、はい、とっても好奇心旺盛、うんうんうん、で思い立ったらすぐ行動っていうのはあったんですよね。なるほどですね。でもやっぱり普通に高校卒業して、でその後大学に進学して、で看護師助産師の免許を持って、で東京の方で総合病院で助産師として2年半勤務していたんですよね。なるほど。うん、でその時にやっぱり病院で勤務しながら、まあやっぱりね、感じたことが、あ、本当にこのままで私いいのかなとか、あれ、はいはいはい、私ってもっとこういうことがしたいんじゃないみたいなところで、まあ、一回ちょっと1週間ほどお休みがいただけれたので、はいはいはい、じゃあタイの方に初めてバックパッカーっていうスタイルで行ってみようと思って、でそれで初めてタイに行ったんですよね。でそれが2011年の2月だったんですけど、その時の経験がもう本当にパンチがとっても強くって、私の人生の中で。なるほど、インパクトあったんですね。うん、そうなんですよ。ああ、やっぱりある程度年を重ねると、うん、日々の生活ってよっぽどのことがない限り毎日ある程度同じ繰り返しで、子供の頃のような遠足の前の日、ワクワクして、ね、そう寝れなかったみたいな感覚って、もうほとんどやっぱなくなってきちゃうじゃないですか。はいはい、だからもう、それは分かりますね。そうなんですよ。でその時当時24歳で、でもタイに行った時がもう毎日その遠足の前のワクワクが、いいですね、うん、蘇ってきて、もう日本と違うギャップであったりとか、言葉が全く通じないところに行って、もう言葉はもう何も、そうですね、タイはタイ語なので、はいはいはい、やっぱりローカルに行くと全然英語も通じないんですよね。もともと英語はちょっと話すことは、そうですね、中高の時に英会話が好きで、もう、あ、そうなんですか、はい、自分で覚えて話せるようになった感じで、すごい、すごい。じゃあその言葉も、うん、そうですね、もう多分あんまりそんなに通じないだろうなっていうところに、うんうんうん、女性一人で飛び込んだわけですね。そうですね、はい、飛び込んで、はあ、それはすごい度胸ですな、すごいよね。秋田の周りにそういうことをするタイプの人はいたんですか。
そうですね、私も最初、はいはいはい、やったことない時、ね、でブログでいろんな方を探して、うん、でも大学生の在学中の時に結構アジアを旅されてる、はいはいはい、方がいたので、もうその方に直接連絡を取っていろんな情報を聞いて教えてくださいということで、やっぱアクティブだね。そう、本当にそうだよね。行動力がすごいね。思い立ったらすぐやっちゃう感じなんですね。そうですね。はあ、なるほど。でもそのタイの旅がきっかけで、はいはい、バンコクから成田空港に降り立った時に、うんうん、飛行機に乗ってたんですよね、はい、で着いたのが夜で、はい、窓ガラスに映ってる自分の顔を見たんですよ。でやっぱり顔がはっきり見えるかぼやけてるかみたいなこう感じの顔が映るじゃないですか、うんうん、おぼろげな感じで、 はいはい、その時の自分の顔を見て、はい、あ、自分が本気でしたいと思ったら何でもできるんだみたいな、もう悟りがスーッとこう降りてきた感じがあって、読者で来たわけですね。そうですね。あはで、それでもう、あ、じゃあ私が世界一周したいと思ったら、あ、できるんだみたいな、はもう本当にスーッとそれが入ってきたので、あ、うん、もう行こうみたいな。1週間の旅を終えて、そうです、ね、帰ってきた瞬間そういうインスピが来て、はい、でも行っちゃれと、はい、やっちゃれと。そうですね。はまあまあまあ、ね、そこまではその、はい、行きましたで帰ってきました、はいはいはい、やっぱりこういうことしたい、うん、私やっぱこういうのがしたいってまではまあ思う人ってたくさんいると思うけど、うん、その後よね。うーん、そこででもやっぱ仕事があるしなとか、はいはいはい、でもやっぱ今の生活もあるしなって思うのがね多いじゃないですか。あ、まあまあ大半そうじゃないですか。そうそうそう、100名いたら99名そうじゃないですか。その中で、はい、決意したんですよね、もう行動に。そうですね。なのでやっぱりこう100分の1や、一番本当に気をつけたのはもう周りを固めることっていうと、まあ帰って次も取れた休みですぐに、私実家が神戸なので、はいはいはい、もうとりあえず一番に親に説得しに行ったんですよね、うんうんうん、もう絶対私は死ぬまでに本気で世界一周したい、はあ、だからもう仕事を辞めてでもいいからさせてほしい。親の説得から行ったんですか。そうですね。はい、なるほど、親の説得ですね。ちょっと勉強していいですか。なるほど、一番最初にやったのが親の説得。そうですね、やっぱり両親がダメっていう状況で、はい、やっぱり世界一周は無理だなと思ったので、親の理解を得て、はいはいはい、でやっぱサポートを得てっていう状態でないとやっぱりいけないなっていうのがあったので、それちなみにどういう感じになったんですか、うん、やっぱり親としては。やっぱ娘さんだしね。娘でしょ。そうですね、娘。いやいや、僕父ちゃんだったらやっぱりなんでしょうね、まあ、僕娘いたことないから想像でしかできないですけど、やっぱり親とはかなり激突。うん、そうですね、まずは、はい、まあ、お母さんは泣きましたね、はい、もうなんでそんな死ぬかもしれないようなことをわざわざするのって言って、もう号泣。はあ、うん、そうだったんですか。はい、はい、でお父さんに関しては、はいはいはい、いや、お前そんな世界一周行って、じゃあ帰ってきてから何の仕事のプラスになるんだみたいな、はい、ああ、そう言いがちだね、言われがちだよね、うん、そういうことってね。それだったらジャイカ行ってこいって言われて、おいや、でも、もう頭で考える感じですよね、うんうん、そうです、そうです、うん、なるほどなるほど。でも、まあ、はい、やっぱり私はもう何を言われようが泣かれようが、はい、もうやっぱり子供として、まあ、こういうのを言うべきじゃなかったかどうかあれなんですけど、うんうん、親は子供がさせたいことをさせるのが親なんでしょうって。ほうほうほう、言いましたね、強気に出ましたね、強気に。だからもう下田明24歳強気に出た瞬間だったんですね。そうですね。なのでもうお願いだから私のしたいこと、はい、人生で一度させてほしいっていうことで、もうこちらも本気でぶつかっていやー、すごいなー、うん、なるほどですね。いや、でも説得するんだったらやっぱそのぐらいの本気がね必要なのかもね、うん、はいはい、やっぱり向こうも本気で心配してるからの。そうですもんね。そうですね、うんうん、はい、なるほどな。本気のぶち当たりを何回か、まあ、繰り返した結果 OK をいただけたので、最終的にはじゃあ親の了解はちゃんと得てからスタートしたわけですね、はい、あ、よかったですね、はい、うん、そうですね、ちなみにそれどれぐらいかかったんですか。あ、もう1週間ぐらいですね。でもほら、アキさん的に早く行きたいってことですもんね、はい、あ、そうですね、一刻も早く行きたくてっていう、はいはい、1週間でどんどん人生が変わっていってるんですね。そうですね、タイに1週間行って、そうね、1週間でなんか親説得して、はい、ってこと、世界に行くわけですか。はい
もしかして1週間で世界一周したんですか。で結局その後、はい、帰ってきてからまずやっぱ病院のその上司、はいはいはい、助産師で働いてたので、でやっぱり私が一言まず伝えたのは、うん、夏のボーナスをもらって私は辞めたいって。ほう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 。いやなかなか下田さんは強いですね。なんか自分だったらっていうことで今聞いてるんですけど、はい、もう何一つ真似できそうにないんですけど。いやいやいや、あ、そうなんですか。はい、もう夏のボーナスを明確な、そうですね、世界一周達成するっていうのにやっぱお金は必要なので、はいはい、明確ですね。はい、はでそれで結局病院側に言われたのは、はい、分かった、じゃあ夏のボーナスあげるから8月いっぱいまで働いてっていうふうに言われたので、でそれで9月1日に出発がもう決定したという形で、8月いっぱい働いて辞、はい、めた翌日にもう下野さんは世界へ行くって決めたわけですか。そうです、決めました。それまですごいね。すごい。俺今送別会はどうしたのって聞きたかったけど、それはもういいですよ。あ、そうですか。すごいね。世界に出るまでの物語がすごいね。まずね、展開が早い。こう人生変わる出来事っていうのはやっぱこれだけなんかスピーディーなんですかね。そうですね、しかしたら、なのでやっぱり一番気をつけてたのが流されないうちにやっぱり周りを固めて固めて親を説得して病院を説得したら、あとはもう準備期間という形で2月だったので、2月から9月の間はもうどんどん準備していって仕事をしながらみたいな形で動いてましたね。はいはいはい、なるほど。一福堂さん、これ世界の話すごいのをやってますよ今。ただいまメッセージ来てますけど、どこに行かれてたんですかね。娘さんのお迎えだそうですけど。あ、なるほど。あ、娘さんを持つ親ですよ、一福堂さんもね。あ、そうそう。一福堂さんどうですか、その娘が大きくなって私世界行きたいのって言ったらどうしますか。いや、これすごい話ですよ、これ。すごいですね。お疲れ様です。いや本当に。でそこから、はい、じゃあどこからスタートしだしたんですか、国としては。国としては私は最初成田空港からロサンゼルスなのでアメリカですね。いきなりアメリカ、はい、LOS ですか。はい。あ、いいな、おしゃれだな、はい、ロスだぜおい、西海岸だぜおい。すごいね。いいね。そうですね、シスコ。そうすか、そうすか。もうとりあえずざっと決めてたのが、はい、東回りで地球を一周するっていうのを決めてたんですよね。はあ、太陽に向かって。そうです、太陽に向かって。はあ、はあ、はあ、いいっすね。はい、確かにな。そう、一福堂さんもいつ帰ってくるか分かんないの心配と。やっぱで、その、両親には、はい、大体その世界一周する期間っていうのも決めてたんですか。そうですね、もうそれは一応事前に決めて保険も入っていたので。本当に固めましたね。はい、固めて。すごいな。ね、やっぱり海外でね、亡くなったりした時にはやっぱりね、ちゃんと親に迷惑かけないように保険は入らないといけないと思ってたので、はいはいはい、すげえ覚悟がすごいですね、はい、もうその覚悟も。なのでちゃんとお墓参りもして遺言状も書いて世界一周出ましたね。何かあった時のために遺言。はい、遺言状初めて書きました、24の時に。あの神尿のやつですか。はあ、信じられない。すごい遺言だぜ。遺言書くのってあの宇宙飛行士ぐらいじゃないですか。はい、宇宙兄弟で僕呼んだぐらいなんですけど、はい、遺言ちなみになんて書いたんですか、もう両親に向けての。あ、そうです、はい、自分が、まあ、もし何かあって亡くなった時は、はい、自分の全財産はもちろん両親にっていう形で。まあまあ夏のボーナスも入ってますからね。そうですね。すげえなー、はい。え、じゃあすみません、ちょっとあんまり言いたくなかったらあれなんですけど、はい、そう、最初の資金いくらだったんですか。最初の資金は300万、はい、一応用意しました。おお、なるほど、はい、300万ですよおい、うん、すげえ、すごいね。レクサス買えるぞ。ゆうきが日本一周した時の最初の資金いくらだっけ。3万。すげえな、300万ですか。100倍で、100倍、はいはい、100倍って。はあ、ロス、じゃあロス行って、はい、次は陸路でそのままメキシコに入りましたね。この陸路っていうのは、はい、ヒッチハイクですか、それともなんか自分の車足っていうか。それは、バスを使います、ローカルの、はい、はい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 、はい、でもそこでもまたドラマが実はあってですね。ありますよね。いいな、何ですか、何ですか、聞かせてくださいよ。メキシコ北部ってやっぱりマフィアが結構いるから危ないんですよね。出たよ。いやマフィア
で、アメリカのフェニックスっていうところから、はい、まあ、メキシコ行きのバスに乗って、ノガレスっていうところまで向かったんですけど、まあ、あと、フェニックスでバス乗った時に、結構20人とか30人ぐらいバスに乗ってたんですよ。はい、で、あ、みんないっぱいいる、大丈夫そうと思ってたんですね。じゃあ、国境に近づくにつれて、どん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 下が降りていって、はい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 、いざ国境ってなったら、もう自分と、バスの運転手さんしかいなかったんですよ。で、心細いですね。もうかなり心細くて、味方いないどうしようとかって思って。確かにそうだわ。で、そしたらそのバスの運転手さん、すごくスペイン語なまりの英語で、もう聞き取りづらい英語で、もうお前一人だからここで降りて、で自分で国境を越えて、そこからタクシー拾ってバスターミナルに行けって言われて、いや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 、スペイン語喋れないし、しかも国境って結構危ないし、どうやって越えるかも分かんないしみたいな。でお前はどこに行きたいんだって聞かれて、いや私バスターミナルに行きたいの、次メキシコでここに行きたいからって言って、でもうどこのバスターミナルに行きたいのって聞かれて、いやどこか分かんないんですよ、はいはい、バスが着く最後がバスターミナルなので、でそれでわどうしようみたいな、ここでもう旅が終わるかもってか、もう本当にやばいって思ってたらもうバスの運転手さんがしょうがないなって感じで、バスを国境付近に止めてくれて、で一緒に降りて、入国審査パスポートのスタンプも一緒にもらってくれて、でそのままバスに乗せて一緒にバスターミナルまで行って、で次メキシコで行く目的地までのチケットを買ってくださったんですよね。でもうそうです、本当に最初もうそのギャップが激しくって、一人で行けって言われて、もうツンデレですよね。すごいね。でそれで最後もうメキシコの違うその目的地のバスに乗った時、乗る前に Have a good trip って言ってハグしてくれて、あ、いい人でしたね本当に。でもそのそうですね、乗った後に大号泣、もう不安と心細さと安堵と、もう女一人でよく危ない国境を越えたなって今更ながら、いや本当ですね、俺怖いっすよ。もうこれ終わった話かもしれないですけど、そうですね、怖いですね。そうですね、国境って、はい、あ、そっか、そう、世界一周ですもんね、はい、何個も何回も何回も国境を越えるわけですよね。で特に陸路とかって日本で体験できない国境の越え方じゃないですか。確かに、映画でしか見たことないですよ。その入国審査結構時間かかるものなんですか。いや、入国審査自体は結構空いてて大丈夫だったんですけど、うんうん、やっぱり車とかバスが通るから結構その陸路の国境越えって時間がかかるんですよね。へー、なるほどね、うんうん、なるほどね。なのでまあやっぱりあそこをよく当時24歳女一人で、いや本当すごい、やれたなっていうのは、自分でも今やるかっていうとやらないんですよ、もう分かってるから怖さが。でも怖い、怖さが分かんないから、ね、よくやったなって思いますね。まあ、まあ確かにそうですよね。もう一回恐怖心覚えてしまったら、そうですね、っていうのはあるかもしれないですね。でもツイキャスでもやっぱ一服堂さんもほら、運がいいとしか言えないですねっていうことで、確かにね、もうちょっとね、間違ったらもしかしたらっていうことも考えたら怖いですね。そうですね。すごい自信になったんじゃないですかって来てますけど、うん、そうですね、もう本当にそれが旅で得たもの、大きいものですね。すごいな。陸路か、はい、なかなか。そうですね。じゃあ逆に今その怖かったことじゃないですか、はい、じゃあ逆にもう本当に超楽しかった、超ハッピーな出来事っていうのは。超ハッピーな出来事、まあ、はい、感動した出来事ありますね。なんか言える範囲で結構でございますので、何かありましたら。はい、ですね、私その後結局、アメリカの後中米で、はいはい、南米で、その後アフリカ、中東、アジアを旅して、で去年ヨーロッパ旅したんですね。でその時やっぱりアフリカに半年間、結局ケープタウンっていう最南端のところからエジプトまで旅してたんですけど、はいはい、まあ、その時の話になります、はい、でジンバブエを旅してた時、ジンバブエって皆さん聞いたことあります？聞いたことしかないっていうかね、全部わかんない。実際に行った人いるんだな。すげえ、すごいカタカナの多い放送ですね今回は。そうですね、そジンバブエで、はい、ジンバブエで、ジンバブエに行った時、グレートジンバブエっていう世界遺産があるんですよね。昔遺跡だったところ、
でそこはバスターミナルから行くときはちっちゃい、まあ、いわゆる日本のワゴン車ありますよね、はいはいはい、ああいうのがたくさんの人を乗せていって目的地までいろんな人をピックアップして降りたいときに降りて乗り車が乗ってみたいな感じで行くのは簡単なんですよ、はい、じゃあ実際バスターミナルまで帰るってなった時に、はい、バス停もないしいつ来るかも分かんないし時間決まってる決まってないんですよバス停とかもないん で, であそうなんですかそうなんですよそれバスなんですか本当にバスっていうかなんていうんですかね、まあ、乗り合いタクシーみたいな感じあー、うん、なるほどなるほど、まあ、簡単なイメージで言うとだとしたらそうですねそうなんですよだからかもう本当にそういう看板も一切なくって、うんうんうん、で特にど田舎なんですよねで、まあ、暗くなると余計やっぱ危険度は高くなるので明るいうちに移動したいんですよアフリカとかって、はいはいはい、確かにそうですねでバス来ないしで人もいないしもう小田舎でじゃあ皆さんだったらどうしますちなみにあれですか街灯とか街灯は、まあ、一応日中なので明るいのであるんですけど移動手段移動手段、うん、もう今パッと思いついたらやっぱヒッチハイクですかそうですねそうですよねやったんですかそうなりますよねで下田明24歳は違ったんですかいやそれでもう結局ヒッチハイクしたんですよねはぁ、うん、てか女の人一人でヒッチハイクや俺怖いな怖いね怖いですねでも本当に私も怖かったんですけどもう親指を立ててですねこれはじゃあ世界共通なんですねあ共通ですへえ、はい、でアフリカの恋中のジンバブエでもう小1時間ぐらい経ってもう笑顔で車が通るたびに乗せてってアピールをしながらあの車を待ってたんですね、はいはい、で止まった車に実はまあ、あ、止まったラッキーって思って近寄って行ってダッシュで、うん、お願いって乗せてほしいんだバスターミナルまでって言って中を見たら黒人の男性2人が乗っていたんですよほうほうほうでわ男の人2人だちょっと怖いな怖いなそれいやちょっとじゃねえっすよねね怖いっすよそうでも次これ逃したら、はい、多分もういつバスターミナルに行けるか分からないと思って日が暮れる可能性もあると思う、うんそれでもう、うん、自分の自己責任っていうのはもう自分で決めて、はい、でその車に乗せてもらって、うんバスターミナルまで乗せて行ってもらったんですよ、はいはいはい、で着いたと思って見たらな彼のお家だったんですねみたいな、いやいやバスターミナルって言ったじゃんみたいな、なんでお家なのみたいな話違うしっていう感じになって聞いたらいやねだって日本人の女の子だよ家族に紹介したくってだってこんなところで会えないんだよ普通でっていう感じでもう珍しいからまさかもう親戚家族中に挨拶し始めてほらほらジャパニーズウィメンだよって言ってあらまで奥さんにも紹介していただいて奥さんがお家の中にある少しながらのおかずとか、うんまあ、お食事を、まあ、わざわざおもてなしですよね出していただいてで一緒にご飯食べて私もそのローカルなジンバブエのお家とか中とか、まあ、家の周りとか見させていただいたりして逆にすごくラッキーな感じ緊張と緩和やすごいね信じられいや本当に運がいいねとしか言えないな一服堂さんも言ってるけど売春売られるとか売られる W って書いてあるけど、うん、WW って書いてて確かにそう思いましたよ俺も、はい、そしたらただのおもてなしだったっていうオチですかそうですなんだよ緊張と緩和じゃねえかで実はまだ続きがあってですねなに、うんうん、そっからまだあるんですか展開がでそれからもうそろそろ時間だから、はい、バスターミナルに送ってほしいんだお願いってお願いして、うんうんうん、秋分かったじゃあ今からちょっと家の中に来てって言われて、うん、で家の中に行ったんですよねじゃあそしたら窓も全部閉めてドアも閉めて、はい、もう真っ暗なんですよほうで家の中真っ暗だし今から何が起こるのって思って、まあ、まあそうやばいドキドキ、ね、ドキドキってしてたらみんなが円になって手をつなぎ始めたんですよねほうほうでそしたらその方が真剣に神様に向かってお祈りをし始めたんですよ神様この秋という日本人女性がこの先無事に目的地までたどり着きますようにお守りくださいってアーメンみたいな感じで本当いい人に恵まれてますねそうなんですよ緊張とかすごいで私もまさかね見知らぬ子を言った旅人にわざわざ真剣にお祈りしてくださるとはもう本当にとってもとっても嬉しくって、ね、はい。
で、その後無事にご親切にバスターミナルまで送ってくださって、でバスの一番いい席も確保してくださって、でお見送りまでしてくださったっていう、至れり尽くせる本当おもてなしだ、はい、お話がありました。すごいね、ジンバブエ来て、はい、いやこれ本当すごいな、はい、いやでも最初怖いっすよね。そうですね、やっぱり車二人に黒人って、そっからそんなお祈りまでされるって誰が想像できたでございましょうか。そうですね、本当そうよね、なるほどね、まあ、こういうなんかこう本当になんていうんですか、たかだか15分20分ぐらいでは、うん、話せないぐらい。そうですね。いや無理だよ。逆になんかそのエピソードを全部聞こうとしたって無理だとは思うんですけど。ネタが尽きないです本当に。ですよね。はい、多分なんかその国の話したら必ずそのなんか引き出しありますよね。ありますね。トータル全部で何カ国回ったことになるんですか。もう約40カ国ぐらいですね。40ですか。じゃあ、パスポートはあれですか、 10年もの取ったんですか。あ、そうです。あ、素晴らしい10年もので増刷していきました。なるほど、なるほど。あ、そうですか、やはり、うん、賢い方でございますね。トータルで全部でどのぐらいかかったんですか。そのヨーロッパに去年は行ったじゃないですか。そうですね、はい、戻ってくるまでは、うんうん、そのアメリカロスから始まったものは結局1年と半年ぐらい。1年半。でその後ヨーロッパをどのぐらいで回ったんですか。そうですね、それは一度仕事を辞めて自転車でヨーロッパを旅してたの1ヶ月ですね。え、ママチャリですか。いや冗談です冗談ですよ。すげえな。向こうでヨーロッパの自転車盛んじゃないですか。うん、そうです。じゃあもう現地で。そうですね、現地で自転車調達して。宿泊先はどこになるんですか。宿泊先は主に民泊使ってましたね。なるほど、うんうん、ああなるほど、なるほど。そしたら田舎に行ってもやっぱりその B&B ってベッド&ブレックファーストやっとる民泊結構多いので、そこでうんうん泊まりながら自転車で旅してました、うん、僕も旅をちょっとやってたことがあるんですけど、うんうんうん、やっぱりなんかその iPhone とか、うんうん、なんていうんですかね、世界で使えるような携帯ってあるじゃないですか、うんうんうん、もうやっぱ橋本さんもなんか携帯は持っていろんなとこで。そうですね、その時はだいたい iPhone とパソコン、はい、ノートパソコンを持っていって、でだいたいフリー Wi-Fi がねどこかしら行ったらあるので、うん、それでまあ一応生存報告、はい、でブログを書いてました。ああ、なるほど、はい、すごいね、はい、ブログ今もやられてますか。あ、ブログは今ちょっと止めてるんですけど、当時の、あの内容とかはカテゴリー別で国別とかで見れますので、はいはいはい、なんていうブログですか。助産師で世界一周。助産師世界一周、はい、もう助産師で世界一周したっていうこの2つのカテゴリーは多分私が一番なの そうですね、フレーズとしては、はい、なのでその2文字を入れるだけですぐに私のブログ出てきますので。へー、はい、すごいな。これちなみになんですけど、はい、大体そのブログ1つ書く時間ってどれぐらいでしたか。もう集中して書くときはやっぱ2時間ぐらいかかるときもありますし、もう手短に写真だけアップするときはもう30分で終わるときもあるんですけど、はいはいはい、やっぱ旅してる中で自由すぎてなんかプレッシャーがないとやっぱなんていうんですかね、あった方が楽しいんですよね。だからある意味ブログはなんか書くべき課題っていうか自分の中で貸してたんですね、自分が、うん、貸してましたね。なるほど、はい、そのブログを書くとですね、はい、携帯の電源がやっぱり問題になってくるじゃないですか。iPhone なんてやっぱ電池すぐなくなってしまうんですけど、もうそういうのはじゃあやっぱりこの何ですか、民泊する、うんうん、次の民泊のする場所で充電して、うんうん、そうですね、書いてとか、うんうん、書いて記録してとか、もうすぐにアップできるように、もう時間があるときにネットがないところでも記録したり、はいはいはい、あと手書きの日記も書いてましたね。なるほどね、そうそう、に手書き日記とかやっぱいいですよね、うんうん、なんか読み返すとなんかその時の自分のこのフィーリングだとか、そうですね、なんか読み返ってくるものがあるじゃないですか、はい、あ、なんか それは大事だと思います、うんうん、わかりますね。ゆき、はい、もっとね、もっとたくさんたくさん聞きたいことあるんだけど、はい、なんともそろそろ時間になってしまうんですね。ね、これ絶対無理だわ。30分で世界の話しろってのは無理ですよ。ではちょっと聞きたいのが、現在のアキさんがどういうことをやられてるのかっていうのをちょっと聞きたいんですけれども、はい
今はあの助産師の新生児訪問って言ってお産が終わったお母さんお家に帰りますよね、はい、でお家に帰って赤ちゃんが4ヶ月未満の時に必ず1回助産師か保健師か看護師が、はいはい、あのお家を訪問して赤ちゃん体重どうかなとか母乳の出どうかなみたいなのをあのご相談しに行くんですね、はいはいはい、今そういったのを沖縄市やあの恩納村とかうるま市の方で訪問させていただく助産師としての活動をさせていただいてますね、はいはい、これはどこかに属しているものですか？そうですね、まあ、一応そちらと沖縄市の母子未来センターっていうところから、聞いたことありますね、うんうん、あ、あります、はいはいはい、うんうん、そこからお仕事、まあそうですね、こういった形であるからどうですかみたいな、はいはいはい、お声かけていただいてしてますね、はあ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 、助産師っていうその技術があるわけですか ね、うんうん、ね、すごいね、技術があるからね、逆に言うとね、いろいろできるもんね。そうですね、はい、あとはやっぱ助産師っていう仕事も自分は大好きなので、これからも続けていきたいなと思ってますね、はいはい、なんか先ほど、まあ、始まる前に、うん、秋さんと話してたら、うん、その民泊っていうワードも、うん、なんかね、出てきてたんですけれども、はい、そうですね、そっちも何かいろいろ、そうですね、こちらに関してはやっぱり世界一周中にたくさんの人からいただいたご恩があったので、うんうん、それをやっぱつなげていくっていう意味で、沖縄のに来た海外の方がやっぱ困ってることを手助けしたいっていう気持ちからスタートして、まあ、あの民泊できる施設とかを、そうですね、海外の方にあの提供して、うんうんうん、でそういったところで、沖縄の良さとか観光地とか、はいはいはい、ローカルの美味しいご飯とかをお伝えしたりするお仕事も傍らさせていただいてます。すごいね、幅広いね。その Airbnb っていうのが今入ってるじゃないですか。はい、あれにもなるんですか？そうですね。Airbnb とはまた違う。そちらにも登録させていただいたりしてましたね。じゃあ物件もあるっていうことですね。そうですね。すごい幅広いですね。いや本当に面白い話が面白いね、ゆきね。30分では無理ですよ。聞きないというかもっといろいろ聞きたい。はい、ありがとうございます。いやいや。なんか告知も、そうですね、大丈夫ですか、はい、こっちの方お願いしていいですか、はい、はい、そうですね、せっかくなんで、あの、ありがとうございます。実はですね、次あの4月の23日、はいはい、土曜日ですね、沖縄らしさを沖縄の人にもっと感じてもらいたいっていう思いで企画したイベントが実はありまして、そちらの方が、まあ、非日常へ、うん、まあ、三線の音とともにっていうタイトルなんですけど、場所が読谷の長浜、読谷の長浜、はい、はいはいはい、はい、で、そちらのオーシャンビューで一応ジャグジーが4つついてるあの建物を一棟丸々貸し切りして、ほう、でそちらの方で夜18時から、まあ、夜 の、 あの夜中、まあ、12時ぐらいまで、三線のライブを聞きながら、やっぱり海の音、静かなザザーっていう音を聞きながら、まあ、いわゆる露天風呂のような感じ、屋上にジャグジーがあるので、そこにゆったりお湯に浸かって、もう本当にこう無になるような非日常的な体験をしながら、三線を聞いたり、たくさんの人と会って交流して、美味しいご飯を食べて、はいはいはい、沖縄らしさをやっぱり沖縄の人にもう一度感じていただく、でイベントを今企画して開催している感じですね。はい、いいですね。こちらの方の詳しいイベントページに関しては、この後のギノワン FM の Facebook のページの方に貼らせていただくっていうことで、はい、あとは、まあ、僕らのリトルホワイトの Facebook ページもありますので、そちらにもぜひ貼らせていただきますので、はい、興味のある方はぜひね、はい、覗いちゃってください、覗いちゃってください。はい、秋さん、本当に今日は貴重な時間をありがとうございました、はい、ありがとうございました。ぜひまたね、はい、話聞かせてください。よろしくお願いします。もちろんです。ありがとうございました。ありがとうございました。今日のゲストは下田秋さんでした。ありがとうございます。ここで一旦 CM です。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。本当に時間が足りない。そうですね、すいません、時間がちょっと伸びちゃって。いえいえ、全然全然、30分でやる話ではないですね。面白すぎる話が。ありがとうございます。興奮して汗が、ね、ちょっと熱くなりますね。熱くなった。確かに、実はこの部屋熱かったですね。ちょっと熱かったですね、やっぱり。そうか、そうか。いや、多分ですね、やっぱ時間は足りないので。本当だね。あ、なんかラジオ番組とか。あ、で
も明日ですね、実は FM ギノワンのもう一つ、あ、アンケナさんだけど、アゲナさんか忘れたけど、なんかもう一つ番組持っていらっしゃる方の、あの、こういう感じでまた出させていただく。おー、そう、危険な人じゃない、そう。そうなんですよ。10秒前です。うん、はい。はい、リトルホワイトのチャワライでございますが、はいはい、ゆきさん、はいよ、すごかったね、下田亜希さんの話。本当に自分さっきも何回も言ってたんですけど、はい、30分で無理ですわね。まあ確かにそうだね。何年言ってたかって話言ってたでしょ、うん、1年半を、うん、1年半を30分でまとめれる人間は存在しませんよ、うん、確かに。でも砂川ゆきもほら日本一周を3年ぐらいやってたでしょ。俺実はお前に言ってないこといっぱいあるからな。ただ20分ぐらいで話終わってたね。あれは聞き方が悪いよ。あ、そんな、なんか邪険に扱う感じで、この何気ない日常が幸せなわけよ。あ、なるほどね。わかりますか？いや、わからないです。わからないでしょ。ほら、こういう感じよ。こういう感じで来られたら、俺もやっぱ話すことはやっぱ、ほら、アキさんは、ほら、かぶせてこない。どうでしたって言った時の、あ、この場所はこうでしたとか、感動した話はこうでしたってエピソードがね、うん、ボンボン出てくるでしょ。うんうん、須田さんは僕に言ったのが、うん、いやー、意外と何もないぜって僕に言ったのを、僕衝撃を受けて、うん、君日本一周をしてきて何もなかったんだなと思って。あのね、これは男と女の違いかもしれないんですけど、わかります？この起承転結の、あの、さっきの、その、でも下田さん話上手かったから。上手だったね。緊張と緩和の感じ。あれを使えばいいんでしょ、俺も要するに。そのフレーズ好きだよ。うんうんうん、ね、あの夜道を歩いてたとか、なんかそのね、うん、あの、墓場の横で寝たんですけど、とかね、そういう話をもう僕もまとめておきますよ、うん、そういう話は。さあ、ほら、ね、全然聞いてないわ。こういう邪険に扱われて誰が喋れるんでしょうね。今日のメッセージテーマが、はいはいはい、あの、あなたが行った場所で一番良かったところ。あのメッセージ来てますね。っていうところですね。はいはいはい。で、まあ僕の方にいただいてるメッセージで、はい、ラジオネームトイレの神様さん。お、神様。元気かい？太陽の塔、わかります？太陽の塔。わかりますよ。あれ大阪ですかね。万博ですね。うんうん。太陽の塔が一番良かったかなって。大阪ですか、あれ。大阪じゃなかったでしたっけ？大阪ですね。大阪でしょ、あれ。大阪ですね。はい。太陽の塔が良かったなって言って。あ、なるほどね。うん、言ってますね。はいはい、はい。次がですね。はい。ラジオネーム、チュールさん。チュールさん、はい。アメリカのニューハンプシャー州。ニューハンプシャー州っていう、わかんないですけど、ところがすごい良かったそうです。わかんないですね。海外ですね。なんか、カタカナ出ると、なんか、いっぱいカタカナ出てきましたね。何したジンバブエでしたっけ？ジンバブエ。ジンバブエと。ジンバブエに行った人って初めてだから、衝撃だったけど。次、ラジオネーム、ママドルさん。ママドルさん、はい、はい、ありがとうございます。アメリカの、アリゾナ州、セドナ。うん。お、行きましたか？パワースポットのところ。あとは、まあ、グランドキャニオン。自然の凄さを感じたね。また行きたいよっていうことでママドルさんもいただいてます。なんかあれしかね、この自分が冒頭にあったあの模様替えした部屋の話とかどうでもいいですね、あれね。あれはあれで大事よ。あれ大事ですか？あれ大事よ。ああいうとこあるからこそオーストラリアが際立つて、はいはい、ね、順番前が際立つて。じゃあじゃあここでもう直球の質問ですよ。何ですか？日本一周を経験した砂川ゆきさん、はい、あなたはどこが一番良かったですか？あのね、いっぱいあるんですよ。おお。いや、もう本当にね、残り6分ぐらいで話せる話かわからないんですけど。残り3分半ですね。あ、そうですか。はい、あ、熊本です。おお、それはなぜ？阿蘇山です。おお、なぜ？綺麗だった。まあでもそんなもんですよね。熊本の阿蘇山。綺麗でした。ありがとうございます。だから、これを広げるあなたのさ。そうだね。俺の腕だね。技量でしょ？これは僕です。何があったか聞いて。何があったんですか？あのね。あの、阿蘇山のさ、煙があるでしょ、うん、あ、いや、ちゃう、いや、俺の話は阿蘇山で終わり。はいはい、あの、比嘉さんからメッセージ来てる。あ、はい、よろしくお願いします。さて、沖縄の女性はおおらかで、笑顔が可愛くて、なおかつとても強いんですけど、かっこ、特に子供ができると、世界の女性はどんなですかね、ドキドキしますと。これは一体何のメッセージなんでございましょうか。比嘉さんどうもありがとうございました。もう一個来てますね。リトルホワイトの皆さん。今日のテーマだったかな、ゲストの下田さんこんばんは。ラジオネーム、はいはい、銀髪の貴公子ですと。あ、はいはい。はいはい。私が今まで行った中で良かった場所は、はい、オーストリアのウィーンの郊外にある、はいはい、ゼーグロッテという地底湖です。
地底湖、あ、湖なんですか。地底の湖、地底湖です。すごく神秘的なところでまた行きたいと思うほどです。それでは最後まで頑張ってくださいということで、はい、ありがとうございます。なんかみんないっぱい海外行ってるんですね。なんかカタカナ使えばすごいなんかあの買ったような気持ちになる、なりますね。僕はカタカナなんかあったかな。さっき勇気が読んだし、日賀さんもう一つメール来ていて、はい、あ、本当ですか。ごめん、今日のメール取り消しでお願いします。聞いてたらなんか恥ずかしくなった、はい、下田さん最高ですということで、ありがとうございます。もう読んだ後にこれを読んでしまいましたね。そうですね、日賀さん、すみません、ちゃんとちゃんと、テーマを聞きください。よろしくお願いいたします。まあまあ、でもなんか何ですか、下田亜希さんという方がですね、はいはい、すごいお話が上手でございましたので、そうです、であの声のトーンとその行動してることがなんかギャップがあったね、うん、そのおっとり系なんだけどすごいアクティブっていうね。うん、確かに、うん、ギャップなんでしょうね。ギャップでしたね。僕にはギャップは使えますかね。ね、ギャップは使えますかね。使えるんじゃないでしょうか。わかりますか。要はその旅の話振られて、はいはい、時間大丈夫ですか。大丈夫です、うん、あ、じゃあ僕の話はもういいです、はい、下田亜希さん本当に良かったですね。話は、なんていうんですかね、ちゃんとこう起承転結にまとめて、しっかりとこう伝えたいことを、自分の中でまとめてやるべきかなと、はい、はい、思いました。じゃあ来週もこのテーマでいきますか。同じテーマで、はい、いいんじゃないでしょうか。また皆さんが行った場所まだまだあるかもしれないので、そうですよね、行ってよかった場所また次回も、募集したいと思います。で、次回の放送が4月の18日ですかね、はい、月曜日の夜10時よりまたまた生放送でお送りしております。お送りしますのでぜひよろしくお願いします。うん、最後に、アキさん、まあ、残ってくれているんですけれども、はい、今日は本当ありがとうございました。ありがとうございます。全然緊張もしてなかったですね。すごいですね。いや、でもちょっと緊張しましたよ。ああ、いや、本当にまたぜひ聞きたいので、またよろしくお願いします。はい、ぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、ありがとうございました。リトルホワイトのチャオ笑い、今日はこんなところでいかがでしょうか。それでは、さよなら。さよなら。バイバイ。ありがとうございました。ありがとうございました。また次回。曲のコメントとかもいただいてますね。そうね、一福堂さんって結構もうずっと聞いてくれる人、もうずっと聞いていただいてるんですよ。たまあきさんにもこの日本一周、あ、本当だ、女の子だからやっぱり心配だなと。ねえ、日本一周だったらちょっと見守るって言ってますね。あ、本当に、はい、世界っていうのはちょっとハードルが高すぎるんでしょうね。親にすると、いや、そうでしょうね。なるほど、喋りと歌声のギャップが高地並みだと。高人、なるほど。お疲れ様です。お疲れ様です。一服堂さん、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。よし。いやー、マジ面白い。まだまだ喋る。